まあ、伊藤さん、その防衛大臣当時の石破さんも見てきてらっしゃると思いますけど、率直に言ってどうでしょうか。年上だとか偉い人とかに言われると、はい、ですよねって返る人、だからリーダーになっちゃあかん人なんだよ。トップのやり方ではないですね。やっぱ安倍さんってものすごい石破さんのことを評価してなかったじゃないですか。そういうことをトランプに言ってなかったかな。心臓はあいつのこと嫌いだったんだろうっていうことがインプットされてね、いないか。あると絶対あると思います。石破じゃないと思ってんじゃないの。不動産投資を学ぶなら楽町。楽町チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。政治アナリストの青山和弘です。今回のテーマはですね、日本の安全保障の最前線です。解説していただきますのは、海上自衛隊の元海将で金沢工業大学虎ノ門大学院教授の伊藤俊幸さんです。伊藤さん、こんにちは。お久しぶりです。よろしくお願いします。お久しぶりです。かつてね、あのテレビ番組のでもご一緒したことありますけれども、まあ、伊藤さん、本当に日本の自衛隊、特に海上自衛隊でね、中心的な役割を担ってきた方ですけれども、まあ、防衛大学のですね、機械工学科を卒業した後、まあ、海上自衛隊に入隊されて、在米日本大使館で防衛駐在官も務めになりまして、その後、海上幕僚監部、指揮通信情報部部長、統合幕僚学校、学校長などを歴任されて、まあ、現在金沢工業大学虎ノ門大学院の教授としてメディアにも多数出演されているということですけれども、潜水艦にね、先ほど乗ってたという話で、やっぱりこうかなり危険な目にもあったことってあるんですか、実際。まあ、言えないことだらけなんですけど。あ、言えないんですか、これ。やっぱ体感されても。うん、ダメダメダメ。あ、ダメ。体感してからこそ余計言っちゃダメでしょ。あ、そうなんですね。礼儀に迷惑かかるから。なるほど。だから言えないこといっぱいあるんですけど、ただ、まあ、唯一言えるとすると、まあ、要は伊藤俊幸伝説を引いてもらうと、1998年のリンパックに出たっていうのが出てくるんですね。はい、で、まあ、一応華々しい成果が出たなんて持ち上げられてるけど、本当は故障だらけだったんですよ。え、それ潜水艦がですか。そうそうそう。で、一番ひどかったのは、ちょうど行ってる途中の大変など真ん中で、GPS が入らなくなった。GPS 入らないってことはもう全く地図とか分かんなくなっちゃう。そうそう、自分がどこにいるか分かんなくなるんですよ。そうそう。で、私はどこになるでしょ。そうですね。そうで、まあ、基本的に潜水艦乗りっていうのは、部下からのリコメンドって言って、震源を艦長判断して了解か待てで動かすのが理想なんですよ。はい、マイクロマネージしちゃダメなんですよ。基本的にみんなからこうしたいあしたいっていうのを了解が待てなんですね。なるほどね。で、動かすのが判断なんだけど、こういう本当にどうしようもない時になると、みんな何もリコメンドしないんですよ。あ、そうなんですか。そう、みんな官庁が判断。官庁で見て、で、これどうしようと思うんだけど。なるほどね。まあ、思わず大丈夫大丈夫大丈夫、なんとかなるよとか言って鈍感力発揮して、そうそうそう、で官庁室入ってからやべえ。でもまあ、それでも無事にね、今日ここにいらっしゃるということは。で、結局ね、まあ、一言で言えば、昔からの天文工法って言って、星を高さを取ればなんとかなるんですよ。あ、そうなんですか。そう、それ一応知識は持ってるけど。なるほどね。ただその頃にはもうやってなかったから、これ部下にやらせてできるのかなと思って。そうですね。で、調べたら潜望鏡の角度で星の高さが取れる機能が残ってたから、あ、そして使える使えるって言って。やっぱりいざって時はそういうアナログの知識も、ね、そう、最後はそうなんですね。まあ、そんなね、伊藤さんにはですね、まず、まあ、今日は日本の安全保障の課題についてお伺いしていきたいんですが、まずね、今日本は、まあ、日本もあと国際的にもね、政治の季節で、まあ、いろんな政治的な変化が起こってます。日本は、まあ、総理大臣が、まあ、石破さん、元防衛大臣ですよね、に代わって、まあ、そして、まあ、総選挙でなんと与党で過半数割れをするという、まあ、事態に陥りました。まずこの石破さんの評価についてね、まあ、伊藤さん、その防衛大臣当時の石破さんも見てきてらっしゃると思いますけど、率直に言ってどうでしょうか、評価は。だから、まあ、結構親しいから、あまり悪口言わなかったんで、僕、はい、総裁選の頃は、はい、だから、まあ、男子三日合わずんば刮目してみようというので。なるほど。10年前とは違うと思いますよと、まあ、要は防衛省関係者では、みんな防衛大臣の時バスなんですよ。そうですね。特にやはり、あたごの事件の時の対応が ね、海上自衛 隊、自衛隊まさに。で、その前にインド、イラク派遣もぶれまくったでしょ。なるほど。だから、ね、陸上自衛隊はそれがあったし、海上自衛隊はあたご事件があって、要するに何もまだ分かんないのに、
最初に謝っちゃった。謝罪されたんですよね。そうなんです、ね、で何が起きたかというと結果的にはあの犯人扱いになった訴えられた彼ら2人は無罪だからね、うん、そうですよね。そうであれでしたっけ、名誉の回復っていうのはその後されたんでしたっけ、ね、だから残念ながらもう1回落ちてるから、うん、本当ならもう一等解散ぐらいになっ てもいいけど、うん、もう召喚の目はないもんね。まあそれはそうですよね。そうあれはひどいと思うよ、うん、でまあ、それなのもあって正直自衛官たちはみんな嫌いだったんだよ、うん、まあ、古い世代はね、はい、今の子たちも分かってないかもしれないけど、うんうん、でただまあそうは言ってもないから10年経つから、うん、変わってると思いますよと僕は言ってたんだけどね、うん、いろんな番組で、はい、だけど今回の見て三つ子の魂100まで変わってなかった。変わってなかった。いや正直言うと私も実は石破さんでかなりインタビューもしてきたし、まあ、石破さんってほら記者に対してはフレンドリーじゃないですか、うん、私もいろいろ話をされてしてきて、まあ、かなりまあ自由なというかね、まあ、党内野党としていろんな発言されてきた、まあ、安全保障や外交問題で言えば地域を手を変えるとか、うん、あとアジア版 NATO とかね、そうそうそう、あと例えばグアムに自衛隊を駐留させるとかいろんな自由なこと、うん、全部間違ってんだけどね、まあ、その辺をねただ、まあ、そうは言ってもねまあ、防衛に詳しい人だしそれだけ言うんだから総理になったらやるのかと思ったらまた全部封印しちゃったから綺麗にすごいでしょ。これは何なんですか、やっぱこうブレるというのか、やっぱりいろんな意見を聞いたらすぐこうできなくなっちゃう、やっぱ現実に突き当たったっていうところなんですかね。その前にじゃない、現実に突き当たる前前、うん、前にだからあの僕が付き合ってと思ったのは年上だとか偉い人とかに言われると、はい、ですよねって返る人なんです。ですよねなんですよ、ね、そう、 人、ね、そうあんなにこうやって言ってたのにわーって言われるとですよねっていうのが防衛大臣の時のイメージだったから、うん、あんなにかっこよく言って官邸に行って官房福田官房長官に言われると、うん、わーって言われるとですよねって引っ込んでくるね。そうだからリーダーになっちゃあかん人なんだよ基本的に。なるほど。そうあとやっぱ世論を 見ますよね。で世論見て変わるんですよね、まあ、だから非常に世論的には人気あったんだけれども、あたかもそうだったんだよ、世論でわー叩かれたから、うん、まず最初でしょ。そうですね、調べもせずにね、あれだからこれから海上保安庁が入って調べるのに、うんうん、その前にだからまず呼びつけたんだよ秘密に、はいはい、あの公開庁を飛ばして、うんうんうん、でその一方的なのだけ聞いて、うん、でそんなの分かんないじゃん、はい、だからなのにいきなりそれを自民党の部会で行って、うん、だから表で出ちゃうんですぐ。なるほどね。で謝るという報道になるから、これやっぱ自衛隊のトップのやり方ではないですね。まあ、党内野党であればね責任あるんじゃないか、そうちゃんと調べろっていうのは、まあ、ある意味ありかもしれないけど、うん、自衛隊のトップがそれやっちゃうと、う部下がねそうたまらんたまらんですよね。だから絶対リーダーにしちゃいかん人だというのは自衛官みんな知ってたんですよ当時の。なるほどね。だからだけど世の中の人気すごかったじゃないですか。そうなんです、まあ、それはねある意味世論に、ね、まあ、寄っていくからなんですよね。でもこの選挙でバレちゃったね、うん、そうですね。ちょっとまあ完全にこの石破カラーを封印したり、そうそうそう、この、まあ、急に非公認ね、裏金議員を非公認にしたりブレ、ね、方がねやっぱり大きい。決めたらやれやと。そうなんですよ ね、あれ多分やってたら多分違ったと思うんですよ。でねこれやっぱりあのただね石破さんのそういう情報って、まあ、ある意味中国とか北朝鮮とかロシアとか、まあ、アメリカにもそういう情報ってやっぱり伝わってるという思うんですよね、うん、それはやっぱり国防上どうでしょうか伊藤さん、ね、よくないでしょ。よくないんじゃないですかね、うん、よう決めないリーダーだねってなるから、ね、であのすぐブレるからっていうのを思いっきり工作されるよね、うん、そうですよね。だから世論工作も今、まあ、各国得意じゃないですか。中国の恐れ、ね、それが全てですから。いや非常に不安定だ。そう世論がこうなってるっていうのを見せられたらですよねっていう総理だから。そうだから一番怖いね、うん、収益物件数ナンバーワン不動産投資を始めるなら楽町アプリ楽町で検索。まあ、そんな中ね、はい、あのアメリカではなんとトランプ大統領が想像以上に圧勝でしたね。まあ、アメリカ人は言ってたけどね、私もまあまあ後半の伸び方見れば ねトランプかな。特にもう激戦州もトランプが優位になってましたからね、うん、まあ、トランプさんこれどうでしょうか。トランプ石破会談だから改めて思ったんだけどアメリカ人とか日本人以外は、うん、その僕らついつい石破さんの能力がうんぬんって言うけど個人的なキャラクターじゃないんだよ、うん、政策で選ぶから。なるほど。日本以外の国は、はいはいはい、ね、だから不倫だなんとかって言ったらフランスの大統領なんてねそうむちゃくちゃじゃん。まあ隠し子いたりとか ね、 そ, んなだからそういうの全然 OK なんですよ、うん、だそういうふうにちゃんとしてくれる人ならいい。そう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 。だからトランプの僕らはどうしても人として終わってるなというね、はいはい、
変態じゃんと思うけど、うん、そこが基準じゃないんですよ、うん、リーダーを選ぶ、うん、それでどういう政策をやるかでしょ、はい、なると強いリーダーとしてこれを推し進められるというのがトランプさんはあって、うん、ハリスさん残念ながら能力低いって言われるね、はい、副大統領何もしないからね。そうですね。だからそんなのがあって、うん、冷静に見てるんですよ、うんうん、普通にアメリカ人の軍事とか聞いたらトランプトランプってもう、あ、そうですか、言ってて、ペンタゴンとかでもトランプってにさん人気あったりするんですか。やっぱ最後やっぱ共和党なんですよ。あ、防衛政策は国防政策は共和党じゃないと話にならないよね、うんうん、なるほど。だから僕が言った例えばクリントン政権の時も、コーエン、国防長官っていうのは、うん、共和党の上院議員だったから。あ、だけどクリントンさんが引き抜いて、ね、そう、要するに民主党にいないんですよ、はいはい、自分たちでクリエイトできる、うん、しっかりしたのがね、で今回も軍人がなってるでしょ、うんうんうん、バイデンの、うん、でも軍人はやっぱね政治家じゃないから。なるほど。で国防長官としては僕は不向きだと思いますよ、うん、でもね今回も、まあ、トランプ2期目の政権が、まあ、1月から来年1月から始まりますけど、まあ、前回のマティスさんみたいな、ね、人とかやっぱああやって本当に軍人の中でも1期目のトランプ政権に協力したいの人がやはりもう離れていってしまっている。 それちょっと心配だ。どうですかね。そうそうそう、おっしゃる通りです。だからそこは最後は彼らが一対一で見て、うん、バカじゃんこいつとおたけですよね。そうですね。まあ、相当あの暴露本っていうかね、うん、あのボブ・ウッドワードの本とか見ると相当辟易したというかね、疲れたようですよね。ヘドが出たって感じだもんね。そうですよね、だから個人のトランプと付き合ってたら最後はなっちゃうと思うんですよ。なるほど。ただ本当スタッフがバカじゃないから、うん、それなりの優秀なの持ってきて、まあ、最初は転がすでしょう、うん、だからこれがまた自我出てくるとね、うん、またね大変なことになる。もともと軍人が辞めて政治家になった人たちが支えているのが共和党だから、うん、そうですよね。まあ、ただねそんな中で、まあ、日米関係、まあ、石破トランプ会談、まあ、石破さんはねなんかなるべく早く会いに行くという、まあ、安倍さんがやったようなことをね、うん、その前にまず電話せんというか、ね、そうですね、電話ぐらいまず、ね、電話ぐらいせえよと。で私ね実はあのまさに8年前安倍さんがトランプさんにニューヨークに会いに行った時僕一緒についてってるんですよ。すごい。でトランプタワーで会って直後に安倍さんと電話がつながってね、どうでしたって言ったら安倍さんが非常に高揚してたのを今でも覚えてるんですね。であの当時あのピコ太郎が流行っててね、ピコ太郎の話してお孫さんの話したり、あとゴルフクラブ持ってって、ちょっとなんかシャフトが柔らかすぎたらしいんですけどなんかあの相当金のねゴルフクラブ持ってて話が盛り上がって、まあ、それから安倍トランプ関係って始まった。でね一つ気になるのはやっぱ安倍さんってものすごい石破さんのことを評価してなかったじゃないですか、まあ、伊藤さんもご案内の通り、まあ、その愛宕の事件のこともあるし、でものすごいまあ私に対してとかでも相当悪口言ってたんですよ、まあ、あの人は要は責任負わない最後は逃げる、うん、もうそのままなんだけどね伊藤さんの評価もね先ほど聞いたけど、そう、そういうことをトランプに言ってなかったかな、もしくは言ってなかったとしてもやはり心臓に仲良かった、心臓はあいつのこと嫌いだったんだろうっていうことがインプットされてね、うん、いないか、あると思う、絶対あると思いますよ。っていうかスタッフが言うと思う、言いますよ、ね、言うよ、あの心臓の評価はどうなんだ今度の今のはって言ったら罰ですとか言うでしょ多分、なんか昨日も早速トランプさん当選直後もね心臓ってことをなんかトランプさんおっしゃってたようだし、うん、まあまあ、僕は傍から見ててもね安倍さんやっぱり別にトランプさんのこと大好きだったかどうかは僕ははっきり言って分かんないけど、ものすごい努力して関係作ったのは間違いです。ゴルフもね そんなやりたくもないって本人言ってたんですよ正直言うと。だけど27ホールフラリダで、うん、フロリダで回ったりして暑い中をね、まあ、そんな中でやってた、それだけの関係があったからこそ石破さんに対してはちょっとやっぱりトランプさんも最初こうものすごいこう車に構えてというか懐疑的に入ってくんじゃないかっていう、これはちょっと、うん、本格的に乗り越えられるは石破じゃないと思ってんじゃないの。あ、そうですかね。そうでしょう。今はちょっと仮の姿じゃないかと、うん、もう取りいるけ、だからいるけど、まあ、参院選でまた負けたりしたら当然いなくなるでしょ、うん、まあ、参院選の前になくなるかもしれませんけど ね、そう、だからそういう意味であんまり興味持ってないんだと思うよ。なるほどね、うん、なんかアメリカは、ね、情報すごいから。そりゃそうですよね。そう、いたから CIA もねいますしね、全部筒抜けですよ。そうですよね、だって衆院選で少なくともこう過半数を得られなかったってことは国民の信を得てない総理ですからね、うん、これもね、だって普通の報道にそうやって報道されてるじゃん海外メディアに ね、はい、だからそれが機密でも何でもないんだよ、もう、うん、ダメな総理っていうのは、はい、もうアメリカも完全にインプットされてるわけですよ、うんうんうん、だから普通はそうやって国益を考えるなら自するんですよ、うん、そうですね。いや私もね、あの、うん、国民から信任を得てない、信任を得るために選挙して得られなかったんだから、うんうん、1ヶ月っていうのはさ忍びない、それは分かる分かるけど、
これは変わらなきゃいけない、筋から言うと民主主義なんだから。でも国益的にもそうですよね。そうだからなぜ安倍さんが世界のリーダーに認められたかっていうと、ね、日米同盟だからとかね、アメリカがっていう言葉一つも使ってないんですよ、あの人は、いろんなところで、はい、我が国の国益のためにああだこうだという喋り方で、プーチンとも習近平とも会うわけでしょ、はい、そうですね、だからあ初めてそういう言葉を使う総理だったんですよ、だから認められたんだけど、なんかね大丈夫って大丈夫いやそうですね。で、まあね、今ちょっと日米関係の話から入りましたけど、まあ、そんなねこれから、まあ、石破トランプの状態の中で、まあ、ちょっと進んでいくわけですが、中国はこれまた見てますよね、この状況ね、どういうふうに中国はこれから出てくるというふうにまず伊藤先生は、ますね、まあ、だからあのトランプ政権で初めて中国は敵だみたいになったじゃないですか、貿易戦争始めて、バイデン政権がそれひっくり返すかなと、民主党だから、と思ったらそれ以上に、そうですね、バイデンさんも外為表とかに、だからもうどんどん対中強硬論が、この民主党を持ってしてもそうだったから、で共和党でしょ、当然自分でも言ってたけどもっと関税かけるとか言ってるじゃん。そうですね。ってことは、まあ、明らかにあのもうあの次にアメリカの地位を脅かす相手だという位置づけにも間違いなくなってるんですよ、で、これであのいわゆる地政学的に言うと、あのバランスオブパワーなんですね、1番がいて2番がいると、これが追いついてこようとすると1番は何するかというと、3番目とくっついてこれを潰すんですよ。なるほどなるほど、ね、一三同盟で潰すんですね、だからジャパンズナンバーワンの頃は日本がこう来たから、だからアメリカは中国と組んで日本を潰したわけです、そうですね、で半導体潰れたでしょ、そうですね、だからこれが今ここへ来てなんで急に日本日本って言ってるかというと、中国がこう来たからですよ、そうすると今できるのはまず日本だと、で本当はヨーロッパともやりたいけど、なかなかそこはね、中国と遠いしあれだしっていうと、やっぱり日本と組まざるを得ないんで、あの地政学的、いわゆる戦略的に考えたら当然のように、バランスパワーで日本と一緒にやるというのを共和党こそやるんですよ。なるほど。そう。じゃあ今回トランプ石破の日米首脳になっても、そこはまあ首脳の信頼関係とか度外視して変わらないと見てます。そうです、共和党という党は本当そこがまさにバランスパワーだから。なるほど。全ての判断が。そうですね。そう。もう超冷徹だからね。そんなところで石破さんが地位協定の見直しとか言い出すかどうかっていうのも言えないでしょまあ言えないですかねこれで言ったらバカって言われるだけだもん。本人でも少し石破から出そうっていう動きもね、ありますけどね。そこでやったらもう本当にアメリカ、まあ厳しくなりますよね、もう相手しなくなると思うよ、そうですね、ラクマチは誰もが安心して不動産投資ができる社会を作っていきます。この思いに共感してくれる方、私たちと一緒に働きませんか。まあ、ただね、その、まあ、じゃあトランプになって、まあ、どうなるか、特にその、まあ、台湾統一の問題っていうのがやっぱくすぶり続けてます、でこの前あのものすごいあの軍事演習やりましたよね、あの総銃説のまあ演説に、頼清徳さんの総銃説の演説に合わせるような形だったんでしょうけれども、まあ、台湾の周囲をですね、もう153機中国の軍用機が活動した、中国海警局4編隊が台湾を一周する形で、まあ、パトロールするというですね、まあ、まさにこう台湾有事を想定するようなものだったんですけれども、こうした動きもしている中で、この台湾有事の可能性っていうのは高まるのか低まるのかっていうのはどうご覧になってますか。あの準軍事的に見ると、まあ、今一応2027年までにいい台湾を上陸作戦して取れるような軍事力にせよというオーダーが習近平がかかってるでしょ、だけどできないんですよ。できない。できない。それはなぜです。着上陸侵攻って、ね、よく言われるように、相手の陸上兵力の5倍必要なんですよ、人、うんうんうん、ってことは、まあ、せいぜいというか台湾の陸だって50万はいるわけですよね、5倍って525、250万、250万の兵力は物理的に絶対運べないのよ。なるほど。今、まあ、台湾海峡、台湾海峡を挟んで、船でやらなきゃいけないでしょ。そうですね。エアボーンにしたって乗ってくるの数十人、数人ですよ、そうするとこのね100万とかっていう単位が運べないとすると、絶対上陸作戦できないんですよ。なるほど。やるとすれば、まあ、電撃戦ならっていうような人もねいますけれども、でも電撃戦やったって、だからそれで何が変わるんでしょ。
まあ、そのまあ来世徳をこう拘束したぐらいではやっぱりじゃあ台湾が変わるとは限らない。そうですよね。ね、斬首作戦って言うけど、うん、はい、それやれるかって話ですよ。なるほどね。じゃあ伊藤さんとしてはやはりまあトランプさんになってまあ対中圧力も強まるかもしれないという中でなかなか中国はじゃあ武力統一っていうのはそう簡単ではないっていう、うん、今特に軍と習近平の間も変だしね。そうですね。でそもそもそんなことできる軍隊じゃないんだよ。あ、どういうのは俺ずっと見てたから、うん、情報の世界にいてね、彼らだって多分能力めっちゃ低いんですよ。あ、中国軍っていうのは、うん、数は多いけど海軍空軍って。なるほど。そうだから、うん、もともと陸軍兵士だからね、はいはい、だしで、うん、そもそも運用が分かってない僕らは。そうですか。だからそこが分からない、ね、陸の OB の人が大変大変って言うてるけど、僕ら現役とかずっと見てたから、うん、そうするとなかなかそんなねできることじゃないんですよ。なるほどね。やるとするとそれよりも海上封鎖で、うん、よりエネルギー封鎖ですよ。あ、だから今回の作戦もあれ全部バーって言ってますけど、はい、多分半分はったりなんですよ。あ、ちょっとそういう風に見せたメディア戦なんですよ、うん、なるほど。そうで本当にやりたかったのは海警局の船、うん、あの船をどうやって展開して、本当にそこでどれだけ警察行動ができるか、うんうんうん、これにかかってんだと思うんです。なるほどね。それは封鎖して台湾に圧力をかけるっていうこと。要するにエネルギー止まったら終わりだから。そうですよね。台湾って、まあ、島ですからね。島だから、だから本当にあれエネルギー封鎖されたら干上がる国なんですよ、うん、なるほど。電気も全て止まるからね、うん、だからそれをあの円って海上封鎖ですよ。なるほど。どちらかというと、うん、あそこに海警の船が行って、うん、全部入ろうとするタンカーだとか、うん、そういったのを止めて臨検といってね止める。とこうなると警察行動の間だと軍隊出れないから。なるほどね、アメリカもそうかでしょ、うん、まあ、遠巻きで見とくしかないんですよ。そういう、うん、いわゆるアメリカ軍が出動っていうふうに踏み切るタイミングにならないんですよね。ならないんですよ。でもそれをじわじわやりながらで中では世論戦っていうか嘘のニュースをフェイクニュースを流しまくるでしょ、はいはいはい、で中から壊れるのを待つという、まあ、そういうことをしてやっぱりそのいわゆる武力を使わない統一行動っていう可能性はあるんじゃないかと、うん、だからそれはだから一番ずっと言ってるじゃないですか。そもそもなるほどね、うん、だからやりたくないんだよ。だから基本的にそうですよね、まあ、要は返り血も浴びますね。そうそうそう。だからせっかくのだから欲しいのは TMLC でしょ、うん、それ壊して意味ないじゃん。あ、戦争するとね壊れます ね。だからあるいは優秀な台湾の人たちでしょ、あの経済でしょ、はいはい、あれが欲しいんだから、うん、でそういうね例えば海上封鎖するで情報戦を仕掛けるってなった時に日本はこれどうすべきでどうするんですか。だから今台湾の人たちが偉い人たちに求めてるのはだからまず経済交流なんですよ。まずは日本との、台湾とのね、そう、はい、だそこは何かあったらいつでも助けてもらう、うん、だから TMC を熊本にやったのもある意味逃がしている部分があるんだと思うね。あ、いわゆる安全保障上のね、安全保障上の、そう、彼らにとってのね。そうか、熊本にあれば残るから工場が。そうそうそう。だから僕ら今 MBA の教授だから、ね、そうするとこういわゆるバリューチェーン見ていくと、うん、やっぱそこなんだと思うんですよ、うんうん、そのサプライチェーンのところに何かあったら BCP ってそこだからね、うん、コアを残すためには、うんうん、じゃあここが壊れたらどこで代替して、うん、企業活動を早く、はい、より早く戻すか、うん、これがビジネスコンティニュースプランだから。なるほど。だからそういう意味では今拠点を海外に置いてるのは、うんうん、いやいやじゃなく、うん、自分たちの BCP 上なんだと思いますよ、うん、だからそういう意味で動かしてるから。なるほど。でそこがだから一丁目一番地なんですよ、うん、台湾を取るならね。そうなんですね。あとそういう海上封鎖みたいなことになると日本のシーレーンにもそれ影響しますよね。日本もほとんどこうバシー海峡を通って石油とか輸入してますから。だからまあそこは余計なことすんなよというので、圧力かけるのは日本もやることだし、うんうん、はい、だからこそ、まあ、バシー海峡広いから、うんうん、フィリピン側もあれば通れるんですね。あ、そうなんですね。だからフィリピンと仲良くするんですよ。あ、そういったことも日本も戦略的にやっていかないといけない。そうそう。だから日米フィリピンの枠、うん、三角国の枠とかね。なるほど、なるほど。その関係なんですね、はい、じゃあそろそろ、この辺で前半をですね終わりにしたいと思います。後半まさにその中国が日本に対してじゃあ今どのような戦略を描いているのかについてちょっとお伺いしていきたいと思います。北朝鮮が最近やたらとこのまた弾道弾を撃ってますよね。もう一回トランプ来てほしいんですよ彼は。あ、トランプになったらまた米朝首脳会談が。そう、もうあれが夢をもう一度なんですよ。あ、でトランプならありますもんね。そう、受けてくれるじゃん。これ安倍さんでもいればすぐニューヨーク行ってね。そう、いや、トランプさん分かるけど
これは秩序を壊れたアメリカの国益にもかないませんよって、そういうこと一生懸命言ってきたじゃないですか。言ってきた、残念ながら日本はその役割が今の総理ではできない。